サルビアは修理のため一旦月ドックに向かうとのことです。艦長、まったく大した装備もない駆逐艦でうろうろすっから標的になるんだぞ。俺たちがいなけりゃ今頃宇宙の木図となってるね。できればもう少し早く来てもらえるとよかったんだが。あれこれでも急いできたんですけどね。それよりネルガルシークレットサービスのあなたがなんでここに？それは僕が説明しよう。あ、出た！落ち目のスケコマシ。相変わらず厳しいな。ああ、新しい艦長の見習い君とは初対面だったね。僕はネルガル重工会長の暁ナウ。よろしく。今回の訓練航行における技術面、資金面でのスポンサーと思ってもらえれば。そんなことより、今度は何企んでんだ？あれ、涼子君、人聞きの悪いこと言うな。言われるようなことしてっからだ。してない、してない。目的は君たちと同じだよ。イネス・フレサンジュの保護というね。それでゴートさんを火星に向かわせた。そういうこと。もともと彼女の周りで不穏な動きがあってね、こちらも警備は強化していたんだが、火星の後継者が出てきたとなるとますます危ないでしょう。でもイネスさん、なんでこんな時に火星に行ってるんですか？ボソンジャンプ技術の革新ケース、糸口を見つけたらしいんだよね。彼女どうしても遺跡を調査したいって言ってね。まあそんなわけだから、ゴート君も同行させてもらうよ。じゃあとはよろしく。ということです、艦長。私の同行を許可していただきたい。ありがとうございます。ターミナルコロニー琴城への進路を確認。